はい、皆さん、それでは、始めます。電気電子回路演習第5回、5月7日ですね。で、提出物は、欠席した場合も必ず提出してください。ね、提出物は、なんというか、成績に非常に重要ですので、間違いなく遅れても提出してください。それから次、MyDAC AD2 本日発送ということですね。今、希望を聞いたところ、伺ってるのは、菊田くんに AD2、北村くんに AD2、山本くんに、MyDAC。それから稲葉くんに AD2、それから小森池くんにオペアンプと、以上のだけ聞いてます。それ以外に、なんか、要望ある人、手を挙げてください。大丈夫かな？はい。そしたら、それ以外の人は多分、今の方も含めてですけど、チェックシート、必ず提出してください。いいですか？はい。で、いよいよですね、来週レポートの提出になります。これまで、今日が5回だから、ガイダンス除いても2、3、4回と発展課題をしてきてもらいましたが、まあその間に、まあそれはある意味レポートの準備だったわけですね。発展課題自体は、いろいろ試行錯誤をしてもらったけど、まあそれを最終的にこのレポートとして仕上げるというのが、まあ今週の目標です。で、5月14日、来週の、AM0 時ですね。13日の夜、締め切りです。これ、間違わないようにしてください。で、基本的にはそのレポートというのは発展課題で試したこと、考えたことから、そこ、一部焦点を当てて、なんか、友達とか、教員にちょっと聞いてというような内容に焦点を当てて書いてください、ということですね。で、実施報告より詳細に、まあ、これは、なんていうか、当然のことなんですけど、少し、数人ぐらい勘違いする人がいるんで、こういうのを言うてます。実施報告というのは、まあ数行でいいという話だけど、レポートというのは、何ページかあるもの、レポートとして、そういうもので、数式、図、設計パラメータなどを使って、設定パラメータなどを使い、誰が読んでも再現できるようにするという、レポートに関しては内容だけでなく、そういう体裁できっちり書くと、いうことが課題になってますので、そういう体裁ができてないものは、受け取れないということになりますので、注意してください。が、テンプレートはパンダに用意してありますので、それをぜひお使いください。もちろん、ワードである必要はないです。F とか、使う人は使っていただいても結構です。式とか多い人は TEF とかの方が便利かと思います。で、ただ、その最終的にはこれ PDF で必ず提出してください。で、ワードで提出するのは、受け取れませんので、必ず PDF で提出してください。で、ここも重要なんですけど、みんなの刺激になるものはパンダでその後公開します。名前とかの情報は、伏せた上で公開します。で、目的はぜひ、なんというかな、こんなことをやってる人もいるんだよということを共有して、皆さんの刺激になればというのが、目標です。それから、数値データのグラフ化、一括処理は絶対必要なスキル。まあ、少し後でも申し上げますけど、実際に、スパイスのデータとかオクターブのデータ、それから実験データとかを比較するとなると、まあ、データの入出力、そしてグラフにしていくと。で、まあ、そういうところっていうのは非常に重要なスキルになります。で、まあ、ぜひともね、自分なりの方法でいいから、まあ、Excel を使ってもらってもいいので、言いたいことを主張するときに、
そのグラフ書いて主張すると、まあ、そういう技術をこれを機会に身につけてください、ね、回路演習のためというよりは今後皆さんがいろんな時に使える技術です。まあ、そういう意味で Excel を使うというのは別に使ってもらって結構です。で、ぜひそういう話はみんなで共有してくださいね。班で共有してくださいね。こんな便利なツールがあるよとかね、そういう話です。それから部品調達は、まあ、残念ながら教員控室での貸し出しができませんので、ウェブを積極的に利用してください。本来は去年までの例ではそのいろんな部品を使ってね、つまりその皆さんに購入していただいた電子部品キット以外の部品を使って拡張していくというのがまあ主題であったんですけど、残念ながらまあこういう状況なんで自分でそういう部品は集めてくださいということですね。で、本日の事前課題は、当然13時締め切りと。どれぐらいかな。課題は、あら、今パンダあかんな、うん。はい、すいません。今パンダ混雑してるようです。でも間違いなく、遅れても提出してください。それから、発展課題設定報告。これはいつもの発展課題設定報告ですけども、まあ、今日の場合にはもう直接レポートっていうのが目に見えているということで、レポートのタイトル案を最後に書く場所を作ってますので、レポートタイトル案もつけてください。もちろん案ですので、その後家で家で作業している間に変わってもらっても結構です。それから、第1回レポート。まあ、これが目標ですね。5月14日午前0時。で、勘違いないように13日の夜です。で、このレポートに関しては1回でも出さないと確実に落ちます。だから、ちゃんと提出してください。それから次回の事前課題は5月14日、13時締め切り。で、今度は周波数領域の話になりますということですね。それでは、順番に行きたいと思います。スケジュール確認ですけれども、今日はレポートの課題設定の練習、レポートの書き方、ということになります。はい。これはまあ前回もお見せした資料ですけれども、皆さんいかがですか？オクターブ、オクターブっていうのはそのプログラムの要素もあるんだけど、どっちか言うとまずは関数電卓というか電卓のようにね使ってもらうというのが基本的なところです。で、ここにありますように電卓のようにこういう方程式が解けるとね、こう2行書いてこれ打てばいいだけです。それから固有値、固有ベクトルもこんだけでできちゃいます。それから方程式を解くというのもできちゃう。それから関数、グラフを書くというのも、これはあれか、ODE やね。微分方程式解くというのもこれでできちゃう。ということですんで、まあ、ぜひとも、そういう、ささっとね、計算すると、すぐに手が動くと。そういうのを目指してください。ですね。はい。で、レポートの構成ですが、まあ、これ何回も申し上げてますけど、概要っていうのは200字程度。つまり、何を主張したいかっていうのが、そこを見てわかるように。目的、ね。特に動機づけっていうのが重要ですね。何を主張したいのかということですね。だから、とりあえずなんちゃらしたとか言うんじゃなくて、その、何かを主張したいと。まあそういうような、ことをここに書いてくださいということですね。で、そのためには、なんかモチベーションがあってそういうことをするわけだから、まあそこがどこまでちゃんと書けるかというのが重要になります。
そして実施内容に関しては、後で再実行できると。ね。そのレポートを見ただけで再実行できると。だから自分のレポートが他人を他人が読んだときに再実行できると。まあ、それを、条件としてください。が結果、ね。まあ、どういう結果が得られたか。で、その後の考察。ここが重要ですね。なぜそうなったかを自分なりに考えて思うような結果が得られなくてもいいんです。その原因を考察してくださいということですね。まあ、今日の事前課題とかは、その、なんというかな、その主張の根拠というのを申し上げてましたけど、なかなかその適切なコメントを してない人も多くいました。後で少し解説しますけれども、まあ、考察に相当するところですね。で、それはだから自分が得られた結果がちゃんとなってるということを主張しないといけない。で、そこを、そういう癖をつけてくださいね。そして結論と。これは簡単に。あと、参考文献や付録をつけてくださいということですね。この体裁っていうのは、今後皆さんが、いろんな、研究室のレポートとか、それから学会発表とかするときも、基本的にはもうこの構成になってますので、こういう形でまとめるという癖をつけてください。それから、レポートを充実させるために、ね。まあ、今からレポートのテーマを考えるときに、もともと発展課題というのは、多少パラメータ変えたとか、そういう入り口でもよかったんですけど、レポートっていうのは、もう少しちゃんと主張したいことをクリアにするということが重要です。その意味で、テーマ設定ですね。何に注目して何を検証するのか、具体的に、考えてくださいね。ただ、パラメータを変えて観察するだけでは漠然としすぎということで、それではレポートにならないという認識をしてください。そして自分なりの見方、仮説して検証という、まあそういう基本的なプロセスを行ってください。評価の方法ですが、まあ今回の事前課題でも、傾向、定性的なものだけ述べている場合があります。そうじゃなくて定量的に議論できる。そういう癖をつけてください。そして式を使ってですね、議論すると。まあそこが、なんていうかな、こうサイエンスとかエンジニアリングをやっているものの、基本的なリテラシーだと思ってください。から実験と理論の比較。まあ、今回は MyDAC とか AD2 が、まあ、多くの人には届いているはずで、まあ、そういう場合には実験も、ぜひやってもらったらなと思っています。で、まあ、実験と理論の比較だけでなくて、まあ、そうですね、スパイス、との比較とかもありですけれども、まあその時に大体一致っていうのがよくある。ね。そうじゃなくてどこまで合っているのかと。で、それを見るためにはグラフを重ねて比較するというのが基本になる。で、先ほど申し上げたようにいろんな、MyDAC だとか、スパイスだとか、オクターブのやつを重ねて、何で重ねてもいいです。オクターブに重ねてもいいし、エクセルでやってもいい。それでグラフをかけるという、そういうふうな技術を身につけてください。合わない理由についてきっちりと仮説を立てて検証すると。ね。そういう姿勢を身につけてください。回路設計。ね。ぜひ皆さんには、なんというかな。一回生でいろいろ回路の理論を習いましたけど、その理論を使うと簡単なものは設計できるようになってます。で、今回の例題でも DC-DC コンバーターなんかは実際に使われているものですね。で、そういうのに実際にチャレンジしてもらうっていうのが大歓迎なんですけれども、その時にぜひね、きっちり仕組みを理解して、ね、ウェブとかでもいろんな回路エグザンプルは出てますけど、それを試すときに仕組みをぜひちゃんと理解してください。そして数式モデルを、考えてみて、そして定量的な評価をする。で、合わない場合はちゃんと部分に分解して。部分に分解してっていうのは、こういうハードウェアをやるときもそうですし、皆さん多分プログラミング演習でプログラム
書いてるときもそうですけど、まあ、一個一個その部分を検証していくというのが、最終的にちゃんとしたものを作る基本のやり方になりますので、まあ、バグ取りというのは、部分に分解してやるという癖をソフトでもハードでも身につけてください。それからテーマを広げるというのは、まあ、例えばトランジスターを使ってみるとかね、まあ、センサーを使ってみよう。ガイダンスで紹介したのは、フォトトランジスター、それとオペアンプを使うというのをやってみましたけども、まあ、他にもいろんなセンサーあります。まあ、そういうものを作ってみるというのは一つテーマの広げ方になります。あと、まあ、マイコンを使うとかいうのもあります。それから、右側に書いてありますのは、まあ、電流源というの、まあ、これは疎通回路とか考えた人は電流源というのが出てきたと思いますけど、まあ、それはどうやって実現するかと。まあ、ハードで特に実現する場合には、なかなか電流源っていうのは、難しい場合は電圧源に直列に大きな抵抗をつければ実現できますよと。とか、インダクター。まあ、実験やる人、インダクターは、割と内部抵抗を持っています。その辺はぜひ、考えてみてくださいと、ね。実験と理論が合わない理由は、多くの場合、インダクターの内部抵抗が多いです。それから、キャパシタの抵抗や電源の誤作用。トランジスタやダイオードモデル、まあ、スパイスのモデル提供されてますけど、実験と比較した場合には必ずしもよく合わない場合もあるというのは認識しておいた方がいいです。それから、まあ逆に言うと、ほな、正しいスパイスモデルどうしたら作れるのというふうな発想に行っても結構です。キャパシタの電圧、インダクタの電流は重要な変数。これは微分方程式立てるときにですね、どうやって立てますかというときに、キャパシタの電圧とインダクタの電流を使ってくださいということですね。時間スケールの評価。そのキャパシタの電圧とインダクタの電流以外のものっていうのは不連続になり得るというのが、まあなり得るというか、一般に不連続だというのが、この変数を使う理由ですね。時間スケールの評価の場合には減衰定数とか周期とか、まあ、そういうもので評価をしてください。いうことですね。まあこの辺が、今からレポートを書くときのヒント。ヒントというか、まあ、きっちり書くためのヒントということになりますので、まあ、こういうことを意識して、レポートを、考えてみてください。それから、オクターブの注意ですね。ここに書いてあるのは、まず、エディターを利用しようと。ね。いちいちその、コマンドのところで打ってると何回も打たないといけないので、エディターを使ってください。それから、ファンクションで始める場合は、はじめに1と。これ、困ってる人もいるかもしれないね。これファンクションで始まると、ちゃんと認識してくれないので、おまじないのように1、セミコロンを入れてください。それから、実際のパラメータを使うときは、スケールに注意してください。電流は1ミリアンペアレベル。前回の課題で、ベクトルバーを書いてもらったときに、まあ、形だと、なんていうかな、パラメータを変えると全然変なベクトル場に見える。それはスケールの問題であった場合が多いです。で、実際にこう、値を与えるときには、例えばキャパシターであるとマイクロファラッドとかのオーダーだし、インダクターに対してもマイクロヘンリー、ミリヘンリーのオーダーですんで、例題の値とは違ってきます。で、その時にちゃんとこうグラフの書く時とかも注意してやらないといけないと。逆に、その、1ファラッドのものを用意しようと言ってもなかなか難しいので、その辺スケール、オーダー、ぜひ注意してください。ということですね。基本的に電流というのは1ミリアンペアのレベルで考えてください。マイダックは2ミリアンペアまでしか出せませんので、それもよくトラブルの元になります。から、まあそういう意味では一般的に定量的に考える習慣ですね。ぜひこれを機会に身につけてください。それから、ファイル入出力ね。
先ほどその図を重ねて書くとかいうときには一旦そこからデータを出してで他のもので読み込ませる必要があると。で LCD スパイスの場合のエクスポートっていうんで保存できます。でそれをオクターブで読み取るときにはこんな、形で読み取れば読み取れますというのがここの例ですね。で、MyDAC の場合にはログで保存できて、で、時間刻みは出力ファイルの3行目に記載されています。で、そのやつを読み込んでですね、この DT0 イコール、ここに反映する5マイクロ秒ですね。そうしないと、オクターブ上でちゃんと、時間読み取れないんで、こういう風なやつを参考に、オクターブ、やったらオクターブに読み込んで、エクセルやったらエクセルに読み込んで、グラフを書くという癖をつけてください。スパイスの場合には、データを、時間刻みが一定じゃないので、そのあたりもちょっと注意してくださいね。あ、これがスパイスの出力スタイルですね。で、これ見ていただいたらわかるように、これはコンスタントにはなってません。ね。注意してくださいね。サンプル間隔は不均一です。で、MyDAC はサンプル間隔は等しいんですが、時刻の表現が独特です。ここにあるように、2010、これ古いデータですけど、17年5月10日となって、こんな表現ですんで、ここのデルタ T というのを、この場合だったら5マイクロ秒というのを、ここを取ってきて、で、オクターブに、DT0 イコールこういう形で反映して、で、こういうふうなリストにして図を書くと。まあ、そういう形になります。から、今日の事前課題の話ですけれども、一個、まずこの、LC 共振回路ね。これの場合には、キャパシターが2つ、インダクター2つということで、まあ4次元の回路になってるんですね。で、スパイスで確認していただいた場合に、ここにあるように、これは青は左側のキャパシターの電圧。で、緑が右側の電圧のキャパシタンスの電圧ですけど、まあ、はじめは青の方が触れてて、で、しばらく行くと緑の方に行って、で、青に行ってというエネルギーがこっちからこっちへ行って、またこっちに戻ってというような現象があるねというのがスパイスで確認できました。で、それに対して、まあ、これ4次元の空間、ね、LC 直列共振回路だったら2次元空間だったんだけど、こういう4次元の空間の振動になるわけです。で、それをどう解釈したらいいですかというのが今日の事前課題の話題でした。で、こういう時に、強力になるのがこの固有値固有ベクトルの考え方です。つまり4次元の空間をどうやって理解するかと。いうときに、まあ、こういうベクトルで見ると、こう、なんというかな、4つの特徴的な方向に分けられると。で、特に、これ見ると、こういうベクトルって複素強約な2つと2つの組み合わせになっている。固有値も同様に、こういう、同じというか、複素強約のやつが2つあるという形になる。これどういうことが、言ってるかというと、こういう、なんていうか、うなりを伴ったような振動というのは、実はこの二つの周期的な振動に分けて考えると理解できますよということを示しています。それが、この複素強約な固有値前半とこの二個ということになります。で、一つは同層って言って、ここで言うとですね、回路で言うと、いや、R を無視すると、まあ、こういうことになるんですけど、で、この時に、同層っていうのは、こういう振動、こういう振動と、逆層というのは、
こういう振動、これは色が良くないですね。こういう振動に分けられるよということを言ってます。この同層ってやつは緑と青が重なって見えてないんですけれども、まあ2種類の振動の重ね合わせがこういううなりを伴った振動になる。で、まあそういう意味でこの初期値をこの同層成分だけにしてやるとずっと周期的な振動になります。で、初期値を 1-1 でやるとずっと逆層だけの成分になる。つまり周期的な振動になるんですね。で、両方の成分を含むような初期値にすると、まあこういううなりが見えると。で、そういうのをこの2次元と2次元に分けて考えるというのが、まあこの、多次元の振動の考え方ということになります。で、その時によく疑問に持った人がいるんですけれども、固有ベクトルっていうのは、こう、複素強弱の固有ベクトルになってますけど、一般に固有ベクトルの組み合わせ、まあ A と A バー、まあ、こういう複素強弱の固有ベクトルの組み合わせも、まあ固有空間になってるから、そういう意味でこの実部だけのやつとか、この虚部だけのやつというのも、こういう空間になっている。で、それらを取り出すと、こういう同層の空間とか逆層の空間を取り出せるというのが、まあ、ここでの気づいてほしかったことになります。はい。それから、次。昇圧回路。これは DC-DC コンバーターの例ですけど、まあ、これを考える上ではですね、スイッチを閉じた状態では、これ LR 回路ですね。だから1次元の指数関数的に L を充電する。で、それをオープンにすると、こうインダクターのエネルギーをこれを放電すると。まあ、そういう回路になる。まあ、それを微分方程式で、解いてみましょうということなんですけど、だから閉じた時だけとかいうのはもう簡単です。LR で。で、ここの放電の時にはまあ LED の部分をどう考えるかっていうんで、まあいろいろ試行錯誤していただいた人もいるようですけど、まあ指数関数で表現するとか、まあ R、折れ線の R で表現するとか、まあいくつか方法はあります。で、実際の仕組みという意味では、この、オン、オフ、それぞれの時にインダクターの電流が連続になるということで、昇圧っていうのができているんだ。その辺のからくりというのをぜひ理解してほしかった。特に、その、L を大きくすると充電には時間かかるけど、長いこと放電できる。ね。でも L 小さいと、充電はすぐできるけど、まあ、放電もすぐ終わっちゃう。まあ、そのあたりでどういう値を選ぶのかというのは、実はこの負荷、こっちが実際の DC-DC コンバーターの回路ですけど、ここの R2 のによってうまいこと設計しないといけない。まあ、そのあたりもぜひ皆さんに意識してもらいたいところです。それから、位相型の発信回路につきましては、LCR の直列共振で実現できるのは、これ α が減衰定数、そして ω0 がルート LC 分の1ですけど、その、こっち側の右側だけだったんですね。つまり、こちらは、二つの実数の固有ベクトルがあるとき、これはシュッと原点に近づく。こちらは振動しながら原点に近づく。それに対して発信機というのは逆の矢印逆にして振動しながらこう発散していくとかを作ることができるというのがこの三つ目の例題です。で、この場合にはキャパシタ三つですから三次元の空間になります。で、その時に、固有ベクトルとか固有値を議論すると、これ、
詳細はテキストの最後のところに書いてあるんですけど、この電圧増幅ですね、ここは29の突起を境目に、減衰と発散、まあ、だから CR の値によらずですね、29の時を、マイナス29の時を境に、こう、減衰と発散になるね。で、からくりは、このフィードバックの議論になるんで、テキストの部分を読んでいただいたらいいかと思いますが、その、ここを変えることで、固有値の実部が負から正になるという、まあ、そこの関係をぜひとも意識してもらいたかった。で、ここの C なとかあるの値には、そういう意味ではその発信の周波数のところに対応するということですね。で、まあ、この場合ですと3次元空間だけど振動する平面、2次元空間ともう一個の1次元空間に分けられて、で、まあ、3次元空間の中のベクトル場自体は、見にくいんだけれども、その平面上、固有空間上に初期値を与えると、その上でちゃんと減衰していったり発散していったりすると。まあ、そういうのが、解析の重要なとこ、ということになります。はい。で、まあ、拡張として、その MyDAC で実験したいという場合、これがまあ、実験の例ですね。で、こういう減衰振動が、まあ、マイダックの場合、区形波の出力してやると、ピュンと上がった時にこういう減衰振動、落ちた時に減衰振動、起こりますので、まあ、試してもらうといいかもしれません。で、そうですね。が注意ですが、マイダックは 2mA までしか出ませんので、電圧を十分落としてくださいということになります。この例やと、アンプリというところ 0.2V ピークトゥーピークになってますね。相当電圧を落とさないと、電流値がマイダックの許容範囲を 2mA を超えちゃいますので、まあ、そこだけ注意してください。実験をする場合の注意ですね。あ、これがその渦巻きを描いたやつですけど、電流の出力は 2mA です。マイダックの場合は。AD2 はもう少しありますが、マイダックは 2mA。ね。から、極性のあるコンデンサーは使えない。コンデンサーには2種類あって、電解コンデンサーとかはプラスとマイナスが決まってます。で、そういう意味で、こういうプラマイになるときには、電解コンデンサーは使えません。それから、オシロスコープを見るときに、重要なのがトリガーですね。で、イメディエイトっていうのが、これで言うと、トリガーっていうのはここですね。この青いのがトリガーって書いてあって、で、タイプ、エッジでここの基準を決めるというのか、イメディエイトっていう、まあ、どんどん波形が出る。で、エッジの場合にはそのエッジで周期的な波形を同期してくれるんで見やすい。ただずっとエッジにしておくと、まあ、エッジにかからない場合に何も波形が見えないっていうんで、まあ、こういう実験して何も波形が出ないときにはイメディエイトして、とりあえず波形が出てるかを確認して、実際に値をちゃんと読むとかいうときにはエッジでして綺麗な値を読むと。まあ、そういうトリガーをオシロスコープの使い方の基本としてぜひマスターしてください。それから、マイダックとか、AD2 は作動プローブになってて、どこでも、こう、二つ端子当てた竿の電圧をちゃんと取ってくれますが、将来皆さんが使うプローブっていうのは、こう、作動じゃない、こう、ブランド共通のやつが多いので、まあ、今は気にしなくていいんですけど、将来は使うのはこんなんじゃないよというのはちょっと意識しておいた方がいいっていうのがこの作動プローブということです。抵抗成分の影響ね、先ほども申し上げましたが、コイルっていうのは基本大きな抵抗を持っていますので、どうしてもそれが効いてきますというのは、実験をする場合には注意してください。電圧小さすぎると精度が出ないと。先ほど電流を 2mA に抑えるために電圧は 0.1V ぐらいにしましょうって言いましたけど、ほな、どんな小さしてもええかっていうと、あんまり小さくすぎると、
当然のように誤差、ノイズが乗ってきますので、まあ、それは適切なところを選ぶということになります。からジャンピングワイヤーのピンは折れやすいので注意してください。まあ、折れた場合は被覆を剥いで使ってもらったら結構です。で、スパイスのモデルはパンダで提供しています。で、インダクターを結合させたいとき、これは実はインダクターの部品は接近させれば勝手に結合しますので、まあそういう使い方もありです。で、ファイルの出力描画は演習時間中にマスターしてください。ぜひ班で共有してください。わからへんかったら TA さんに聞いてください。はい。以上が、まあ、いろんなヒントを、申し上げたつもりです。で、本日の発展課題設定報告はいつも通り16時15分締め切りです。前回、早く退出した人がいました。退出したかどうかは我々すぐ見えるようになってるんですよ。だから、4時15分までよりも早く退出すると、まあ、どうしても実験しなかったということになりますので、ちゃんと4時15分まではいてください。それから、今日は、そのレポートタイトル案というのが最後ついています。で、ぜひ、このレポートタイトル案というのを適切に定めるというのを焦点当ててください。で、もちろんそれを実際実施して、でまあ、実際タイトル案というのは、まあ、実際実施している間に、こう、ある程度変わっていくものでもありますので、その通りである必要、今日提出してもらった通りに、レポートのタイトルをしてもらう必要はないですけど、まあ、タイトルを定めるというのは、ぜひ一回定めてみてください。はい、第1回レポート、5月14日 AM0 時、13日の夜ですね、締め切りになります。第2から5、2、3、4、5と、まあ、4回発展課題してるね。した内容について発展課題を自由に設定し、検討結果をまとめてレポートを作成しよう。なお、作成にあたっては、授業資料の報告書、作成用資料の項目を参考にしてください。MS ワードが使える場合は、テンプレートを使用を奨励します。TEF でも結構です。提出ファイルの形式は PDF にしてください。で、1枚目は表紙。で、タイトルと名前、学籍番号のみにしてください。これは、まあ、推薦レポートとかの時に、まあ、作業を容易にするためですけど、1枚目は表紙。表紙にしてください。タイトルは内容のわかるものにしてください。まあ、これ重要で、よくあるのが、第1回レポートとかいうタイトルにする人がいるんですけど、そうではなくて、内容を適切に表したものをタイトルにしてください。ということですね。はい。それから次回の事前課題は、従来通り5月14日13日締め切りです。で、今度は AC 解析です。まあ、周波数を変えて、交流理論ですね。で、LT スパイスを用いて、LCR 直列共振回路の AC 解析を実行せよ。課題内容は電気電子回路演習のテキストの4章を参照してください。で、事前課題1の結果、まあ、周波数特性のグラフ図 4.2 を提出してください。スクリーンショットでも結構です。ただし回路上数は適宜変更すること。そしてうまくいかない場合にはオフィスアワーで解決することということになります。以上ですが何か質問がある人は手を挙げてください。いいですか？質問はないですか？はい。そしたら共有停止して木村先生に譲りますと。